お子さんもまだ小さかったよ。でも船持ってたから、お子ちゃまも船が好きで海とかも好きだったんだろうな。あと、これを壊さなきゃいけないと思うな、これ。おじいちゃんがここにいては、うわぁ、雷ちゃん。おじいちゃん押せるのかな、これ。押せないか。無理か。おじいちゃんを一回ここへ避難させる。あー、わかったわかった。おじいちゃんちょっとこっちに行きなさい。これね、これを角度、あれ？違うかもな。あ、ぐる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 。あ、でもおじいちゃんちょっとこっち、またちょっとこっち移動してもらって、んで、あ、こうやって壊すのか。うん、足りない、足りない、こうだ。あ、勢いが足りない、勢いが足りない。これ操作が難しい。こっちを持ちたいんだ、ここは。ちょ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 、違うんだ。ここ、ここ。ポロリンってするんでしょ、多分。一回そっちに行っといてもらって、これを上げて、ほんでこうする。これで勢いをつけて、ドーン！そういうこと。僕がやりたかったのはこういうことよ。面白いね、このゲームね。なんかそのいろんな考察しながらやるのも楽しいんだけどさ、なんかいろいろね、ちょ、また僕がちょっとあれかな、ちょっとちょ、お母さん、どこにいればいいんだこれ僕にどこにいればいいんだ、じゃあな、これおじいちゃんこの奥には行けますか、ちょっと奥に一回避難してもらおう。ほんでこれをこうかな、でこ、あれ、じゃあそっちかーい、表た方と違うやないかーい、表た方と違うやないかーい、びっくりしちゃったね。んでこれ落ちて、あ、これ行く、あー、勢い足りないですか、じゃあちょっとまたこっちに来てもらって、あ、ちょっと待って待って、これ大丈夫だった、落ちちゃうと思った、ほんとがー、いるよ。ほんで、おじいちゃんが、こっちに一回移動して、これも持てるけど、別に、そこ、これ以上下がらないか。こっちに移動するのか？で、これを下げるのかな？これを、ずい、あれ？あ、でも、これが、あ、こっち上げるのか。こっち上がったっけ？上がれないね。上がれないね。ちょっと僕の勘が良くないね。こっちの斜面もうちょっとなんか、下げられるのかな？でも下げられたところにどうだ？あ、ね、下まで行ったらね、ポイーンってなっちゃうんだよね。ちょっと、あ、これ以上行かないのか。でも、これ以上下がんないしな。お前か？もしかしてこうか？でもそこ繋がってないよね、多分。繋がってないと思うけど、こっち行けないしね、ここ、あ、行けないね、多分行けない行けない、もう一回ここへ止まっててもらおう。おじいちゃん難しいよ、このバジルどうすんの、おじいちゃん、おじいちゃん、ここまで下がる、でもこう繋がるんだ、あー、上がったわ、本当に分かったんですか？あー、オッケーオッケー、分かったかも。ここ、あ、ちょ、ごめんごめん、これ、こっち行けないで。え？ってなるよね、それね。
で、ここまで行って、で、下げて下げる。操作がね、本当にちょっと難しくて、あれだわ、ちょ、言い訳タイム。これね、スーパー言い訳タイムね。これ僕ね、スーパー言い訳タイムなんですけど、操作がね、結構難しいんですよ。ポインってなってるでしょ、さっき。だから、行かないのかなーって、なんかね、ちょっとね、諦めちゃうんだよね。多分、僕、素直な子だからさ。一回試して、あ、いけないんだって思ったら、いけないと思っちゃってた節があるよ。おぉー。んで、おじちゃん、どこに行くんでしょうね。こっちは無理で、こっちも難しそうで。あ、うん？下に降りちゃうのかな、これ。あれ、おじちゃん、渡れねえな、もしかして。あ、渡れない。ああ、渡れないと。ほんで、ほんで、ほんで。お？あー、これ、下に下げて、ドカーンと壊して。あ、いいですね。これは？あれはもう関係ないやつ？あ、そっち壊すのかな？え？なんだよ。あれ、これを壊さないといけないか。あ、なんだ？もしかしてこれ風車動かせますか？でも動かしたかなんだ？動かしてないのか、わからない。触れてるのか、触れてないのか。触れてない気がしてきた。あ、もっと角につくや、これ。だから、やっぱこっちに寄せとくんだ。で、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 こっちこっちこっち。あ、あ、よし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 。おじちゃんがいるからもしかして動かせないのか。そうだよね、そういうことだよね。おじいちゃんをこっちに寄せようか。この奥ならいけるはずだ。いけるかな、この丸々あっても。なんだこれ、たるかい。いや、たるては見えないよね、これ。なんか昔のさ、動画みたいじゃない、ワードを書いてるとかさ。そういう雰囲気のやつ。もっとしていけるんじゃないですか、これ。これも下げるのか。ほんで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 、これを上げる。ほら、で、これで、ね、行くんじゃないですか。どうだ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 、ドカーン、ナイス。で、こっち行くんだ。これ楽しい。これどんなギミックなんだろうって思うの、次。その奥行きの感じとかがさ、すごい楽しくない。僕はちょっと上すぎたわ。ちょっと下にした。怖いね、これ風車。こんなところに。でもさ、なんだろうね、この城壁っていうか、その塀みたいなのもあるし、風車があるってことは、なんかここで粉引いてたりとかしたのかな。なんか人がいた形跡があるよね。ここね、焚き火みたいな跡もあるし。あ、火を焚いて、寒いよね、濡れちゃったし。風邪ひいちゃうよ。あ、目をつぶってる。あ、この火の感じ、すごく好きだな。あー、パパ行っちゃうの？パパ。そうか。海の。海、海に帰りたかったのか、お兄ちゃんは。夜中ね。あ、この表情見えなくしてんのか。あ、お兄ちゃん起きた。
その見送りにさ子供ちゃんしかいなくて奥さんがいなかったっていうのもさ、なんか結構いろいろ考えられるよね。まあでも許した上で送り出してるわけじゃないと思う。許して送り出してるんだったらもう絶対あそこにいるはずだからさ、勝手に出てきたんだろうね。それを止めなかったのか、もう止められないようにわからないように出て行ったのか、それはねまだわからないけど。羊さんどこに行くかな。これ羊さんが邪魔で行けないんじゃないかしらね。あなたたちは、ああ、そっち行けないね。ここには行けるかな。そして、ああ、どうだ？これで上行ってくれんのかな？行ってくれないね。あ、わかったわかったわかった。おじいちゃんがここで一回いなすんだ、この羊を。多分。ここで避けといて、で、こっちに行けるようになると。ここも繋がって、ここ行けるんじゃない？わ、いいいいいい。ん？なんだっけ、あれ。あの風船。なんとかバルーン。アドバルーンじゃなくて、アドバルーンじゃなくて。え、なんだっけ、あれ。え、飛ぶやつなんて言うんだっけな。え？なんだっけ？ちょっと調べるから待ってよ。あ、あ、合ってるか、アドバルーンでも。気球ね。気球。あ、でもアドバルーンっていうのは広告をつけて空に上げる気球って書いてある。あ、そっか、アドだもんね。そりゃそうだ。アドってアドバタイザー、アドバタイズか。アドバタイゼーション。なるほどね。気球ね。賢くなっちゃった。賢くなってたよ。羊さん、ちょっと、目じゃなくて、どこも行けない。え、気球行きたいですよ。おじいちゃんはここで羊をいなすのかい？ほんで、ほんで？ほんで、ほんで？え、入れ違い通信しただけなの、これ。そっち側に行ってくれて、どうすんだ？おじいちゃんがここに乗るのか。あと、こっち側から。どうだどうだ。で、ここに乗る。あ、そうそうそう。で、これを、みなす。そしたら、上に行けるんじゃないか。あ、いけるいける。ちょっと分かってきたかもな、このゲームを。分かってきたかもしれない。行くよ。あ、気球乗りたい乗りたい。乗して乗して。あの、こんにちは。乗れないのか。え、乗っついてくれる。ありがとう。どうするの。さあ、移動手段じゃないよね、多分。これ火つけたり。あ、ついた。おー、移動手段として活用されてることあるのかな。いや、この先何もないもんね。お
何これ、自分、サプライズであげた船で世界一周とかしたかったの、おじいちゃんは。あ、クジラだ。なんか風車とかもやっぱフィンランドかな。わかんないけど、いや、これクジラ超綺麗、この音。旅をしながらさ、いろんなものを見ていく中で、おじいちゃんはもう本当にこの記憶を鮮明に思い出してるんだろうな。投げてきた。投げてきた。ありがとう。やっぱ移動手段として普通に活用されてるんだな、風車は。風船じゃないや。風船。気球。バルーンにさ、引きずられすぎだよ。この七人さんたちをどこに行かせないといけないね。どいてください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 。でもさ、ここで、おじいちゃんここに行けばさ、もういなせたね。もうさよなら。ほんで？あ、いや、ちょっとあまりにも賢いかもしれない。ほら。賢さ出ちゃったな。落ちていいかな、とりあえず。落ちてみようか。落ちないと。落ちると。下に行くのかな？じゃあここ行って、この岩とかは、あー、落ちちゃって実は良かったりして、ちょっと進んで、はい、落ちる、おーおーおーっておじいちゃん言ってる。ごめんね、びっくりしちゃったね。いいことはもしかしてなかったかもしれない、もしかして。あれ、あら、あらららら、あらららら、おじいちゃんこの後どこへ行くんでしょうか。これ積んだ、安定の積んだが、こっちは触れる、触れるな、触れるけど、これ上に上がってこない、これも下に繋がらない、これがもっと上に行って上と伝わる、上と繋がるな。じゃあおじいちゃんここまで戻っていい、これがね、もっと上に行けたはずだ。こっち行ってみようか。あ、で、右叩きから降りる？滝前提の話してるけど、滝前提あり得るのかな？これ、ここ来てどうすんだ？あ、これ落ちちゃうな。ちょっとストップして、おじいちゃん。これをガチッと下げても意味ないね。ガチ
石渡れる？渡ってもでもどこ行くかだよな。なんかさっきの音楽と違ってちょっと明るいさ音楽になってきたね。あ、オッケーオッケー、こっちに行けるんだ。ほんでここは落ちてもいいんじゃないかな。どうだろう、大丈夫かー。大丈夫だったみたい。そうだよな、意味ないことあんのかな。こっち行っとけばこれを渡れる。あー、はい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 。んで？んで、んで、んで？んで？このゲームさ、あれだよ、なんか集中して、しすぎるとさ、言語を失うよ。いつもそんなに僕、言語ないけどそんなに言語ないけどってどういうことって感じではあるけどね。ここ行きたいな、ここ行けるのかな。あ、行けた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 。あ、そういうことか。この岩には乗れるんだな。え、ちょっと進んだら落ちるかな。おぉ、カエルの声がする。でもこれ行き先なんかも落ちちゃっていいかもしれないな。滝？うわ、わわわわわわわ。大丈夫か、おじいちゃん。海の男大丈夫か。どこまで行くんだ。ごめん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 、大丈夫？わ、オーロラだ。え、おじいちゃんじゃん、もう奥さんの姿見て泣いてるけど。え、でもまだ船だよな。なんか旅出た時さ、まだ若かったように見えたんだけど、そんなに長い間旅をしていたの？帰れなくなって、お家に、それなんだ、だからもういなくてね、家族が。だからもうその旅を続けていて、でもやっと旅を続けてその先で家族の大切さに気がついたのかな。おじいちゃん大丈夫？ごめんね、泳げると思ったんだけど。